ここを取った、8番の村上、最後は背番号50ボガンをつけましたハレルソンです。長谷川にリースバグがつく、あーここはエチェニケダンクシュート、前節は31得点をマークしています。さおか、相原、ここからスリーはどうだ、決まった。今日合流しました24番のスプライル、そして6番の長谷川です。最後そのスプライル、スリーをしっかり決めていきました。この福島に入っての狩りと決めていきました。11番の工藤、34番の児玉に、リチャードソン、スリードだ、決まりました。そして長谷川にマッチアップ、児玉がついている、じわじわっとインサイドに入ろうという、振り向いてしっかりとショット、シュートを決めていきました。背番号6番の、右から左にエンドが変わって攻めていきます、福島ファイヤーボンズ。そして最後はエチェニケでした。リチャードソンから最後上田から、そして32番、最後カエル・リチャードソン。8番の村上、3リバウンドのボールはエチェニケ、あーここは長身、2メーター8センチ、エチェニケダンク。そしてその前に5割に持っていきたいという福島ファイヤーボンズ。さあ今度はエチェニケ、そのエチェニケの通りです。バスケットカウントもありました。2メーター8センチ、120キロのこのエチェニケが突進していきました。香川ファイバーローズです。もう一回、しっかりとここは村上決めていきました。スパイクス、そして一旦スパイクスに、最後左サイドから6番の長谷川がスリーポイントを決めていきました。このスリーポイントで上げました工藤です。今日から試合に合流しました、短契約を結びました、90点台に乗せました。最後スパイクスいくか、うーん、山内、もうほとんど時間がありません。ここで試合が終了しました。